せーの、パラピーズです。はい、今日はですね、私たちの中学高校の時代ってインスタグラムっていうよりみんなもうツイッターがめっちゃ流行ってた時期やんか、うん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 、だから自分たちも多分何にも考えずに日常のこととかをツイートしてたと思うんですけど、それって今見返すことってないやん。たまにやけど、ちょっと下見る。2013年のツイートとか思う？うわ、ないないでしょ、うん、でもあんたのツイッターを見ると2013年の9月からあの使用してますってなってる。何知ってんの？私のね、ツイッターも、2013年12月からツイッターを利用していますって書いてるんですよ、はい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 、ってことは2013年からツイートをしてるということなんですよ、このアカウントで。ですので今日は過去のツイートをちょっと見ていこうかなと思います。いや、僕家じゃなくない？今回私が持ってきてるけど、正直何ツイートしてるか分かってない、自分もっていう状態だから、もしかしたらほんまにヤバいことツイートしてるかもしれない。そこはまあ、田中から行こうか。人事、まあ、俺はマジでほんまに黒歴史はあるから。でも確かにそれはそう、私自分でも思う、うん、多分人事の方が多いやろな。なんでや、なんで見る前からそんな言われたからね。お前に2013年1月から2015年の1月、だから中3から高1高2ぐらいの、でもめっちゃ多分中学生って感じのただのツイートやと思う。ローソンやたら逃げてる。何の話してるのこれ。ああ、逃げてるって大阪弁か。今は何なん逃げてるって。なんかバリみんなおるみたいな。だからローソンにいっぱい友達がおる。バリ溜まってる。あー、こうはもうこれ田中側の地元の治安の悪さがわかるよな。あー、でもコンビニたまらんもん。だって誰か明日朝6時に起こしてください、お願いしますとか。この人なんか一定の男の人といっぱい連絡してるんですけど。え、誰なんていう名前。コウスケくんっていう。あー、夏めっちゃ仲良かった。そう、ほんま。いや、リプが多いねん。せやねん、中学生やからもうリプで会話めちゃくちゃしまくるから、普通のツイート探すの多分めっちゃ大変やと思う。おお、すごい。これザ美容学生感あるよ。嘘。皮脂膜、角化作用、脱毛、視覚神経、分泌腺。やば、もうなんかすごい勉強、テストに出る単語を並べとるかしら。私ノートよりツイッター見てるはず。なんでやねん、もうあんたやば。クソどうでもいいツイートしかねえやん。だからおもんないでって。え、何？カズキありがとう、おかげさまで送れずに済みそうです。なんか男ばっかやな、あんた今と違って。多分送ってくれたと思う。めちゃくちゃ仲良かったから、みんなが。とりあえず田中がの過去のツイッター総合的にまとめてると、遅刻言い訳女っていうことで。確かに。そう。止まる止まる。はい、まずジンジンさんのね、初めからすごいものが出てきましたね。2013年12月23日のジンジンさんです、こちら。え、ユミフォニエの前田。おい、前田とかじゃない、シュレック。どういうこと。ユミフォニエの前田。おい、意味わかんない。やめて、もうやめて、もうなんとか一発目からやそれ。続いてその下もあります。かゆいところの書き方です。次いきます。彼氏の前、背中マニマニ。友達の前、こんちクソクソ会議だ。どういうこと。待って、俺ってマジで痛すぎるの。すごい。今日は職場の老人ホームでクリスマスパーティー。なんと仲いけんゴリラの人事でした。ちょっと、あとは髪の毛伸びたな。確かに伸びてる。確かに伸びてる。すみません、フォロー規制がかかっておるため絶賛リムられたらリムに返してます。あの、あれやね、あの今使ってる人事のツイッターのメインが何？ちょっと待って、ちょっと待ってって言ってる時にほんまにごめんな。この下に自撮りが載っててんけど、光の加工術を発明してくださった方、心よりお礼申し上げます。で、画像を載せて、そちらにわざわざこっちと自分の字で頑張るぽと書いておりますね。で、それがこちらです。ガチで同性から好かれない面、
いやずっと昔からなんでかな、もう同性から好かれへんことに対して多分悩んでるやつ。今もやねんけど。確かにそれ気持ち悪いマジで。すいません、パリピやったんかな。あのクラブミュージックにハマりつつあるパーティーモンスター大好き、他にいいのありますかね。さすがにな、なんかやね、そういう年ぐらいしな。ちょっと待って、ちょっと待って、ちで、ちょっといろいろあってで、人生どうでもいいやっていうこう、写真も載せてるんですけど、すごい写真が落ちる。さすがさすがあれほんまに終わる。多分これだけでほんまに吹き割れる。うわぁ、誰かに差し上げますって自分の、あんたの谷間が誰もいらん。ほんまに誰もいらん。あんたの谷間が誰もいらん。寝れないので寝ることに一生懸命努めます。こちらです。あぁ、可愛くない。可愛くない。まあ、可愛いかな。うん、可愛い、さすがに。なんか身に覚えある、この自撮り。言うて覚えてるって感じやね。ちょっと覚えてるかも、さっきの自撮り。じゃあ、ちょっと、今これ2015年までやから、うん、2016年とか行ってみる。久しぶりに自撮り載せてくれてます、人事さん。え、何自撮り載せてんの。久々の自撮りって載せてもらってくれて、久しぶりにランダム載せてくれてんで。もう泣けてきた、ほんまに弱すぎ。涙出る、ほんまに涙出そう。どうしよう、どうしよう、どうしよう、どうしよう。お前が笑うからな、貸して何多分そっから多分もう覚えてる。覚えてる、うん、うん、だって4年前じゃあ、あとゾンビメイクしたのも覚えてる。はっ、ハロウィンじゃない。ゾンビメイクしたよって言ってのしてるの覚えてる。変な、わかるわかる、ツイキャスでやった、それゾンビメイクしたよ。え、ちょっとしてないやんか。ちょっとゾンビメイクも覚えてる、これ、これ覚えてる。クイズに一度にした。ちょっと待って、さすがにフレミングの法則ポーズだけはかっこよすぎる。さすがにこれだけはかっこいい。もう覚えてる、そっから。さすがにかっこいい、これはもう全部覚えてるって。覚えてへんやん。じゃあ覚えてる、覚えてる。え、じゃあみんな風だけには気をつけやって言って載せた画像覚えてる。イエイじゃない、どうせみんな風だけには気をつけやって言って載せた画像これ、うん。みんな風だけには気をつけやって言ってこれ乗してるから、あんた。しんどい、ほんまにちょっとしんどなるな。ちょっと待って、自分の鼻の下が大嫌いだからあえて晒す、なんか汚らしいって言って晒してんのはいいね。また晒してる感じはこういう感じやねんけど、こういう感じで晒してんねんけど、でもそのうちの1枚がなぜかめちゃくちゃキメ顔っていう。やめてくれ、こういうさ不意打ちのこんなん良くない。あんたの相方痛いな。めっちゃおもろいな、あんた。もう天才やと思う。頑張るポまだ出てきた。待って、何待って待って、ちょだからさっきの頑張るポがもう一回出てきたよっていう。また頑張るポが不意に出てきたの。頑張るポが頑張るポが不意に出てきたの。ちょっと待って、どういう化粧、なんか今までのジンジンの化粧と一番見たことのやつ出てきたけど、アベマ TV フレッシュペイチャンネル、たぶんペイさんとやってたやつかな。待って、何ですか。で、みんな見てねって言って載せてる写真、何か忘れてない顔。なんか、え、わかります、みんなも、なんか、え、なんか忘れてない今日の化粧、これなんか忘れてない、これ、何か足りないっけ、なんか足りひんくない、これなんか足りやんくない、これもうしんどい、ほんまにしんどい。あとは、ちょっとね、じゃあちょっと、じゃあもうしんどいからこれで終わろう、はい、最後、ジンジンのいないいないバーで終わりましょう。じゃあ、ジンジンさんのいないいないバー、こちらです。いないいないバー。私言っても今日、いないいないバーはもういないいないバーやん。これな、名古屋駅等身大で。
アップにしたらめっちゃ笑い。